かな。あれもこれも編んで。好像我在日本生活住的地方，那个差不多的大小。对，很多。ドライヤーもある。洗面台。ウォークインクローゼット。湯船もあるよ。鏡もちゃんと。うわー、超感動する。洗濯したかったんですよ。最近ちょっと台北出張重なって、ちゃんと洗濯がね終わらなかったんで、洗濯はしたい。お部屋です。綺麗なんですけど、すごくそんな感じで今日から4日間の出張になります。おはようございます。スターバン第二天、大阪2日目です。お部屋はすごく快適で、エアコンも暖房がついてるので、今日はちょっとお家で仕事をして編集をして、それから街に繰り出したいと思います。イエーイ。そういう感じでやっていきたいと思います。仕事すると、ここから歩いて大阪城に行けるみたい。こんな分厚いコートは台湾では今のところ必要がないので、今年初めて来たかもしれない。見えてきた、あれです。大阪城って結構大きいのね。今ここにいるんだけど、真ん中ね、真ん中にあるのね。右に行かなきゃいけないのかな。平日の夕方は皆さんまだ学校とかお仕事ですよね。私は仕事、今日やることは終わった。高校の卒業旅行以来の大阪城です。センター会です。寒いけど広いね。ちょっと大阪城来た、大阪城来た。これがあの豊臣秀吉の大阪城でございます。おーおい、大阪城ですね。すごいね。しかも上なんか登れるっぽいんですよ。人がいる。そして結構ね、中国語が聞こえるんですよ。団体客の人がちょっと多すぎて恥ずかしいので、一人でこっちで行こうと思います。
さすいげん、おへん、うこういう時こそ日本で食べてたものが食べたくなるってもんですよね。なので見つけました、松屋。松屋豚汁プルコギ定食のお肉、ライス、こんな食べれるかな。フレンチドレッシングにしたサラダ、いただきます。安定の松屋。わあ、めちゃくちゃ天気がいい。おはようございます。大阪3日目、今日はこの後京都に行こうと思ってます。なんでこういう状況になってるかというと、すっごい日本乾燥するということで、やっぱ台湾って湿度がねそれなりに高いので、朝からこんなにフェイスマスクをすることはほぼないんですけど、今日も行ってみよう。我等下要去京都、我找个朋友。というわけで、京都に行ってきたいと思います。非常に寒いです。今大阪駅の下にいるんですけど、大阪すごいね。ビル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 、はい、現在の気温発表したいと思います。台中は本日22度、台中市22度、名古屋大阪はですね8度、バドゥでございます。この差は何なんでしょうか。というわけで、これから京都に行ってきたいと思います。京都に着きましたが、京都7度でございます。寒い寒い寒い。四条大宮という駅に着きました。電車で45分ぐらいで着きました。早いね。私今なら何でも食べられる。やっぱね、こういうことでしょ。そうです。こういうことだよね。美味しそう。お土産もいただきました。別に城マニアじゃないんですけど、近くに二条城があるというので行ってみたいと思います。昔のね、偉人もね、城から攻めたと思うんですよ。やっぱそこの土地を知るには、やっぱ城から攻めた方がいいと思うんで、大阪城に続き二条城に行ってみたいと思います。徳川家康が築いた城、万金城園。日本語もこの2つで勉強していきたいと思います。こんなに広いんだ。残念、ちょうど修理をされています。眺めがいいね。次の動画でお会いしましょう。じゃあ、シャチゼロ、バイバイ。